時半。じゃあ焚き火行くか。今日は登りませんよ。やっと晴れてきた。こうやって縛ってあるんですけどね。これはちょっ全然だぜ。凍る気配もないぜ。登りがしんどいんだよね。登ってきたんだよな。そうだよ。多分違うかな。いいんだよな、これ登る。いいかな。
定番のツナマヨです。ツナマヨちょっとくどいね。いきますか。一応この辺が凍ってんの。